山出グランドの最高の舞台で自慢の太鼓台を披露することができてとても嬉しいです。元気いっぱいの6月、私たちの太鼓台を見てください。コロナ禍でずっとできなかったので、今日は一生懸命もう一回楽しみます。世界高き子ども太鼓台でございます。幸せの黄色いハッピを身にまといやってまいりました松木坂井太鼓台。自治会の協力により昨年太鼓台一式新調いたしました。地域の皆様の理解もあってついに完成し、今日この山根の舞台では4代目松木坂井太鼓台としての初のお目となりました。この大舞台山根での統一寄せ、各区の皆さんと一緒に勇姿を見せに参りました。先代より少し軽量化を図り、みんなで華麗にかつ楽しくかき上げられるように作られた太鼓台はまさに幸せを呼ぶ太鼓台。ご勘弁の皆様、さらに輝きを増した我が松木坂井太鼓台をとっとご覧くださいませ。松木坂井太鼓台でございます。それぞれの地区を下泉の象徴である桜の花の花びらに例え、5つの地区が1つになるということを表しています。サイトや白紙などさまざまなところにこの桜が施されています。下泉太鼓台の語り幕は故藤野正清縫師の手によって生まれました。中心には京都西陣さんの本金紙を使って作られた太鼓台、地域の宝でございます。新調から26年が経った今でも色あせることなく、秋晴れの日には日の光を浴びてより一層の輝きを見せます。新調された当時幼かった子どもたちが今は青年団の主役となって太鼓台を導いてまいります。下泉太鼓台でございます。少年で一度先輩方が大切に受け継いできたこの太鼓台と下泉の伝統を後輩たちにしっかりと受け継いでまいります。下泉太鼓台、この後もどうぞよろしくお願いいたします。
を目指して今日も張り切ってまいります。かけて当然担げる最初でありたいという中杉ブランドの成りかけて書いてみせます。刺してみせます。躍動感の増した中杉太鼓台をどうぞご覧ください。中杉一同祭りを盛り上げていくのでどうぞ応援よろしくお願いいたします。中杉太鼓台でございます。新居浜でただ1台の別子銅山の銅の赤髪色をイメージした明かりが降りたケーキを使用しており、正面の横断幕には鬼の顔をあしらいインパクトの強い飾り幕となっています。また非常に揺れる蓋は成仏唯一となる三方菊結びという結びの蓋。蓋のより糸も白だけではなく突色も使用しているのが特徴。割れた時に見える突色が魅力です。4年ぶりに開催される山根グランドでの統一寄せ、皆さんの記憶に残るようなパフォーマンスをお見せしたいと思います。また先輩から受け継いだもの、飛行時の存在感を皆様にご覧いただけるよう頑張ります。どうぞ皆さん、飛行時太鼓台にご声援どうぞ